国際ソロプチミスト坂出が主催するチャリティーバザーが今年も27日日曜日、坂出市民ホールを会場に開催されました。ホール前では午前9時30分の開会前にもかかわらず、会場を待つ人の行列ができていました。15分繰り上げて会場が開かれると、お目当ての商品を買おうと多くの来場者でロビーがあふれ、外の寒さが嘘のような熱気に包まれました。バザーで販売される商品は、会員が持ち寄ったものや手作り品、食料品、生花など多彩です。今年は15社の協賛店の出店もあり、お酒や醤油、手作りパンやコロッケなど瞬く間に売り切れる商品もありました。国際ソロプチミスト坂出は、専門的な職業を持つ女性で構成される国際的な奉仕団体で、地域の福祉向上のための活動に取り組んでいます。どういった目的で開催されてるんですか？皆様が買ってくださって、その利益は私たちが活動する資金になったり、各団体に毎年寄付させていただいております。その寄付については要望を聞きまして決めております。来られた方からどういった反響を聞きますか？安くていいなということ、天満屋さんの衣類についてはすごくいいものがお安くということで人気があります。ホールフロアには今年も岡山天満屋が食料品、男女の衣料品、カバン、靴、アクセサリー、婦人雑貨など幅広く品揃え、来場した皆さんはお気に入りのものの品定めに余念がありませんでした。こちらでは買い物の途中に一息ついてもらおうと、毎年お茶席が用意されています。その会場では坂出第一高校と坂出中学校の生徒たち23人も商品の販売をしたり、喫茶コーナーで注文を取ったりと大いに活躍しています。坂出第一高校では生徒会活動の一環としてボランティア活動に取り組んでいます。参加した生徒は、実際に参加してみると大変な面がありますが、とても貴重な体験になりますと話してくれました。国際ソロプチミスト坂出のチャリティーバザーの収益金は、地域の福祉団体や教育などの活動支援に使われたり、奉仕団体に寄付されることになっています。